一人だったのにね。大丈夫？びっくりしたね。行けよ。捕まってる。怪我してない？してないでしょ。大丈夫ですか？入るか。いるかなこれ。親気づくかうん？な。あの子がね上からあの子だね。上から見守ってた。あ、親さん、お父さんお母さんも知らんけど。こういう時からね。ちょっとさ体がくにゃんってなってない？これ大丈夫？この姿勢。こういうもの？お家に帰んなくていいの？うんちしたね。うんちしたね。何食べてんだろうね。虫じゃないね。何かの実を食べたのね。どうしたの？立ってるの？すごいじゃん、もう飛びそうじゃん。
もう飛びそう。あ、本当。すごい。頑張れ頑張れ。だってこれさ、うまく飛べなかったとしてもさ、その鳥じゃ助けられないよね。食われたりとか、猫みたいにね。あ、本当。頑張れ。ああ、羽ばたいてる羽ばたいてる。そうだよ。あ、いった。あ、いった。魚すね。あ、やったやった。なんかしでもあれこれ以上行っても屋根だと思う。そう、そうなんですよ。